では失礼します。大丈夫？風邪？すみません、風邪は治ったんですけど、咳だけ長引いていて。いつものことだけど、やっぱり集中できないし、視線も気になるな。その長引く咳、治療できるかもしれません。漫画でわかる慢性外装。ちょっとした匂いでも咳が出ちゃう。のど飴やドラッグストアの薬も試してるけど、深夜は特に咳が出やすくてなかなか眠れない。ママ大丈夫？ごめんね、起こしちゃったね。病院に行ってみたら？風邪の後はいつもこうだし、もともとの体質なの。病院に行っても変わらないわ。それに時間もないし。でもこんなに続くなんて変だって。はるかは僕に任せて病院行ってきなよ。パパとお留守番する。そこまで言うなら。解熱後も咳だけが残っているということですね。確かに風邪のようではありますが、一度レントゲンと血液検査をしましょうか。検査までは大丈夫です。昔からそうなので。今回も風が長引いているだけだよね。そうですか。まあ胸の音も綺麗ですし、風邪の後に咳が続くこともありますからね。咳の薬で少し経過を見てみましょうか。もっと詳しく見てもらった方がいいと思うけど、自分で判断して大丈夫なの？大げさだって咳の薬はもらってきたから、これで良くなるはず。大丈夫か？すみません。咳が収まらない。別の薬をもらわないと。X 線、採血、核炭培養などの検査を行いましたが、異常は見られないですね。咳の原因を突き止めて適切な治療を行うために専門的な精査が必要かもしれません。より詳しい医師がいるので紹介状を書きますね。お願いします。咳止めを飲んでも収まらないんです。咳だけが残っているのって何か悪い病気なのでしょうか？咳の持続期間から考えて、杉村さんは慢性外装だと思われます。慢性外装？慢性外装とは病気そのものの名前ではなく、咳が長く続いている状態のことです。割合としては20歳以上の一般人口のうち 2.89%、 日本には約300万人の患者さんがいると推計されています。これ読んでみて。そんなにいるんですね。ただ実際に相談するのはそのうち半分以下。多くの人が一人で抱えています。私もつい自分で判断していたな。原因は感染症以外の病気であることが多く、多岐にわたります。原因も鼻や喉だけじゃないんですね。咳の理由は非常に幅広く、時に肺がんや肺結核などの重大な疾患のサインである可能性もあります。だからこそ自己判断せず、医療機関で受診して検査を受けることが大切です。確かに自分じゃどれが原因かわかんないよ。それぞれで対処法も違うだろうし。でもただ咳が長引いているだけで受診していいんですか？もちろんです。
受診しないと原因が分かりませんし、悪化や重症化の恐れもありますからね。慢性外傷は原因を特定して適切な治療を行うことで改善が期待できるものです。気になることがあれば受診してよかったんですよ。先生、私の咳の原因は何なのでしょうか？まずは問診と検査などを行いながら判断していきましょう。咳が出る際の具体的な状況やエピソードを教えてもらえると、我々も状態が把握しやすくなります。咳が出るのはどのような場面ですか？また咳が出るきっかけとして思い当たるものはありますか？食後や香水の匂いを嗅いだ時、他には夜や空気が乾燥している時に出やすいです。あとは喉がイガイガしてかゆい感覚があります。それだと喘息や鼻炎、胃の症状から来る咳の可能性がありますね。わずかな刺激でも神経が反応して咳が出る咳過敏症の可能性もあるかもしれません。さらにその他の咳の誘発因子に限って言えば、煙、湿気、冷気、会話、笑い、大声、飲酒、ペットとの接触、ストレスなど多岐にわたりますから、改めて環境を思い起こしてみることが大切です。そんなにいろいろな原因があるんですね。何か見過ごしているものがあるのかも。治療はすぐにできるものなんですか？改めて検査をした結果、意外にすぐ原因がわかるかもしれませんが、そうでない場合は特定や治療開始までに数ヶ月かかることもあります。やっぱり簡単じゃないよね。本当に良くなるのかな？先が見えなくて不安ですよね。ですが、原因を探しながらより良い治療を受けられます。すぐに特定できなくても、治療や検査を重ねるうちに絞り込めることもあります。一人で抱え込まず、少しでも楽になる道を一緒に探しましょう。自己判断ではなくて、まずはちゃんと原因を調べてもらおう。咳を気にせず働けるようになりたいし、それに安心して毎日を過ごせるようになりたい。お願いします。わかりました。咳が続くのは辛いですよね。だからこそ一人で悩まないで受診してください。今日来ていただけてよかったです。一緒に原因を探り、適切な治療を行っていきましょう。はい。